助手のずんだもんです。助手の四国メタンです。今回は名寄駅到着アナウンスが流れてから名寄駅到着、名寄駅を出発して美深駅到着アナウンスが流れるまでをお送りします。今回は旧東風蓮駅跡からスタートします。東風蓮の青看板が見えたらカメラの電源を入れ、駅跡手前で録画ボタンを押すそうです。ということで VTR スタート。出発進行。